バレンタインですね。そうです、はいはい、ということで、チョコレートですね、はい、今回はあの、まあ、もらえんだろうもんで自分で、弱気はいかん自分で作ろうかなみたいなめちゃめちゃ弱気やん。そう、悲壮感あふれるこの番組ですね今日は。いや、あのもらえる、はい、一応もらえるけども、はい、一応まあ、自分たちでも作りましょうってことだね。そうですね、うん、今最近流行ってますから、ね、自分にプレゼントって言ってこう、いや、チョコレート自分にプレゼントしたくねえな、はい、まあいいや、はい、じゃあ、とりあえず、はい、本当はもうチョコレート、あ、これはあれですね、2月14日にチョコレートがいっぱい届くんで、そのチョコレートを利用して、はい、このザッハトルテを作ろうと。あと早いですもんね、もう諦めは肝心って書いてますからね。いやいやいや、違う。いや、その諦めじゃないから。あ、違う、ね。これチリチリノイズの諦めだから、はいはい、違うからね、はい。はい、そんな感じで。はい、うん、だから、2月14日にチョコレートがいっぱい集まってきすぎちゃって、それを利用して、はい、まあ、このザッハトルテを。あ、みんなに振る舞おうという感じですね。あ、そうですね、できれば、はいはい、別な自分たちでこういじけて作るわけじゃないよね、はい、うん、前向きな気持ちで作れば前向きで、まあ、はい、はい、そうですね、そういう感じで、はい、じゃあ青森先生お願いします。はい、はい、まず何をやるの、このまず第一にね、今日はザッハトルテ知らんし、だって今日は打ち合わせもしてないですからね。してない、全く全く困ったんですよね。とりあえず今日作るのはまあ本当みんなザッハトルテ知っとるのかね。友達の女の子に、彼氏にあげるチョコレート作ってって昔よく頼む。ちょっと待って、はい、それ悲しいよね。あ、そう、アウトソーシングってやつ。アウトソーシング、はい、かっこいいですね。ああ、なるほどね、はい、うん、それもしかして OEM かなんかで作るわけですかね。はい、うん、ソニーブランドでこう、はい、そんなみたいな、うん、っていうことで、はい、今日は、うん、まあ、ザッハトルテっていうのは、まあ、オーストリアのお菓子ですね、はい、おー、オーストリアの、はい、で、これを本当に作っちゃうと、うん、すごい甘いんで、うん、チョコレートの中に、うん、表面をチョコレートでコーティングするんですけども、うん、あれに水飴みたいなのを入れるんで、すごい甘いんですね。甘ったるいんだ。そうですね、うん、まあ、コーヒーとかと飲むようなお菓子なんで、はい、とりあえず今日は甘さを抑えた、まあ、は家にあるもので作れる、まあ、お菓子を作ろうかなと。あ、つまり、ザッハトルテの青森風みたいな、まあ、簡略版ですね、うん、結構今じゃあ料理サイトっていうか、まあ、うん、レシピサイトで結構あるんで、お、まあ、それもまあ見ながら、うん、でもこれ今回も結構30分で短縮は僕のアイディアなんで、あ、はい、また短いね、はい、できれば1時間持った方が我々こう喋りでつながんで済むという気にしない？はい、いや、でも今回も大丈夫です。時間が余ればまたコーヒー作ってもらえば、あ、はい、あ、なるほどね、はい、コーヒーに合う お菓子っていうことで、あ、なるほど、はい、分かりました、はいはい、じゃあまず、どこから始めればいいですか？そうですね、こっち行きます？あ、行きますか、こっち行きますか、はい、これアップがいいですか、ピクチャーインピクチャーがいいですか？この方で、あ、じゃあアップの方で、はい、わかりました。はい、はい、これが、今回の、はい、メニューでございますね。そうですね、うん、今回ちょっと早く作っちゃって、はい、時間が余っちゃう可能性があるんで、まあ、はい、最初に作り方だけ流していきますね。はい、わかりました、はい、まあ、今回、まあ、必要な材料ですね。このザッハトルテまではわかるんですけど、モドキって何ですか？モドキ、やっぱり本物のパティシエさんに怒られる可能性が高いんで。ああ、なるほどね、はい、ザッハトルテはこんな簡単じゃないと。ああ、なるほど、はい、あ、で、モドキ、モドキ、ああ、わかりました、はい、これでまず、スポンジ、はい、これスポンジってああいうこうよくあるこうケーキとかなんかのあのスポンジ作るんですか？そうですね。おお、すごい、じゃあ本格的じゃないですか。そう、まあ、ここにある材料と、まあ、うん、あとグラサージュっていうのは、まあ、要はチョコレートコーティングするチョコレートのことですね。あ、グラサージュかっこいいじゃないですか、グラサージュ、はい、うん、で、まあ、これも別に目新しい材料、特に家でスーパーで売ってるような材料でいいんで、バターもまあどっちでもいいですね。有塩でも無塩でも、お菓子用のバターじゃなくて全然いけるんで、量が少ないから。お、はい、
あとはまああればアプリコットジャムって、まあこれスーパーで売ってます。はいはい、青旗とかでよく、うんうんうん、アンズジャムのことですね多分。ああなるほどね。はい、まあ、あと洋酒、まあ、うん、ブランデーなりラムダークなり、まあはい、ちょっと風味付けにあれば。じゃあ一応解説ですから、まあここで時間をつなぎでこれ全部読み上げた方がよくないですか。いや、いや大丈夫です。あ、大丈夫ですか。はい、分かりました。じゃあ、はい、次行っちゃいますか。はい、これはこの番組岡安さんに見てほしくないですね、ちょっと危ないですから。岡安くんに見せると怒られるといかんでね。はい、うん、で今回ざっと流します。はい、生地の作るんですけども、はい、まあ温めたバターと混ぜてから、温めたバター、卵黄を溶かしたチョコレートの順で混ぜる。はい、あ、ここの段階はもうただ単にバターと卵黄とチョコレートだけ、はい、で別の容器で、うん、卵白砂糖を混ぜメレンゲを作る。はい、はあ、メレンゲをこうやって確かこう泡ですよね。はい、でそこに、小麦粉を軽く混ぜたらメレンゲを入れざっくり混ぜる。はい、ざっくり多いね。ざっくり適当です。ああ、あまり混ぜちゃあかんですね。お菓子っていうのは。あ、なるほどね。はい、そういうことですか。はい。はい、それで、はい、はい、クッキングシートに生地を伸ばして焼く。これクッキングシートに生地を伸ばしてっていうのは、さっきのカステラを作るってことですか。そうですね。スポンジの生地を作るんですけども、うん、はい、ケーキにからこっちに入れようか。はい。あ、はい。これでも見れるんで、あ、はい、ケーキの形で作りますとね、うん、時間かかっちゃうんですね。要は20分30分、はいはい、で、うん、そこからまた切って、うん、チョコレートを塗るっていうのがすごい面倒くさい。あ、面倒くさい。あ、面倒くさそう、はいはい、時間かかるんで、うん、まあ、最初からシート状に薄く生地を作れば早くなるんじゃないかと、うん、ああなるほどね、はい、薄きゃね、はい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 、はい、あ、だから薄っぺらくこの焼き上げるんだ、はい、ああなるほど、あ、わかりました。はい、うん、あ、そうですね、混ぜすぎると、そうです、ヒロさんの言った通りです。要は小麦粉は混ぜすぎるとグルテンが出ちゃうんで、はあ、潰れちゃう。あと空気が抜けちゃうんですね、混ぜすぎちゃって。へえ、すげえな、まあ、みんなよく知ってんね。はい、うん、なるほど。これで焼き上がった生地を切り分ける。はい、うん、これで、はい、うん、終わりですね。あ、あ、これで終わり、はい、でちなみにこのワンちゃんは別に意味がないんで隙間があっただけなんで意味はないです。で こっちがこっちに行くんですね。これが、はい、今度は、かけるチョコレートの方ですか。はい、はい、うん、もうちょっとあんたそっち行ってくれる。あ、僕こっちやるからさ、はい、チョコレート、水、生クリームを温め溶かす。はい、はあ、あ、これ普通に湯煎かなんかで溶かすんですか。はい、多少水が入った方が流動性が高まるんで、はいはい、かけた時に伸びやすくなるんですよね。なのでなるほど、うまくいけば、かけただけでこう勝手にこうコーティングしてくれるんで、はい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 、あ、ドブ付けするわけ、これ上からかけますね、ドブ付け。あ、そう、ドブ付け、ドブ付けじゃいかん、ね、ケーキだとちょっとすごいあれですよね、失礼な雑すぎますね。あ、そうね、はい、あ、ドブ付けダメですよ、はい、ドブ付けしていいわけじゃない、ね、お菓子用語でドブとかないですよ、ドブ失礼しました。はい、それで、切り分けた生地にジャム、チョコレートを塗り重ね、チョコレートをかけ成形する。つまり生地が何層かにこう重なるってことですか。今回はまあ3層でいきたいなと、うん、はい、つまり生地に、ジャムをかつけてそこに乗っけるんですか。はい、でまたチョコレートで、はい、生地をただ重ねると、うん、結構ボロッと取れちゃうんで。あ、動いちゃう、はい、はい、でまあ一応チョコレートでまあ基礎を固める、まあレンガの中みたいな感じですね。はい、あ、チョコレートをちょっとかけて、モルタルね、はいはいはい、つまり切り分けた生地にモルタルをこうやってレンガをこうしっかりと固定するってことですね。はい、あ、水平とかなんか取ります。いらない、いらない、はい、わかりました、はい、で、成形する。それで冷やして完成。はい、うん、固まるのに時間かかる。結構水が入っちゃうんで、はい、ちょっと固まるような感じになりますね。あ、まったりこんばん、あ、はい、な、ま、僕今ね、まがつくとね、僕マイクのクレームかと思って今ビビりました今。はい、ほいで、この次ですね、3番チョコレートかけるが終わりました。はい、はい、これで終わりです。あ、これで終わり、はい、
今日はこれで終わりです。わかりました。じゃあ、全体に戻しまして、はい、これね、これ外さないかんですね、今回はね、これを解けます。はい、はい、じゃあ、次参りましょう。じゃあ、実際に、実演の方に行きますか。そうですね。じゃあ、アップのカメラで、本日、よいしょ、使うものですね、バターですか。バターですね。バターですね。はい。から、小麦粉、砂糖、砂糖、あとチョコレート。あ、チョコレートですね。ここ、はい、これはどこのメーカーですか。どこでもいいんじゃないですか。あ、できれば大人が食べるんで、はい、あのブラックチョコレートは、あの、はいはいはい、甘くないミルクチョコレートじゃない方がいいですね。ああ、なるほどね。僕もブラックのがいいな。そうですね。まあ、うん、そんな感じで。はい。あとはまあ卵が2個あり、はい、入るだけです、ね。了解です。はい、じゃ あ始めましょうか。はい。じゃあこっちの絵にしようかな。よいしょ、はい。はい。あ、チョコに水ちょっと入っても生クリームが入るんで固まるんですよね。あ、なるほど、はい。うまく混ぜれば。じゃあうまく混ぜるとこをまあお見せしますね。はい。で、とりあえずまず、何をやるんですかね。そうですね。まずバターをまず混ぜますね。バターを混ぜる。ただ、はい、バターが硬いんで、うん、この前ともくっついて、うん、回らないんで、うん、一旦これを温めてから溶かすんですけども、あ、はいはいはい、電子レンジとかまあ何でもいいんですよね、うん、あ、これ来ましたか、はい、初っ端から来るとは予定外でしたね。はい、はい、ちょっとだけ温めます、はい、これ今回わざわざこのオーブントースター持参です、はい、電子レンジでもいいんですけど、あ、まあ電子レンジがないっていう過程で、うん、そうですね、はい、これ開けたまんまでいいんですか。うーん、結構すぐ溶けちゃうんで怖いんですよね。電子レンジの場合も20秒ぐらいで十分なんで。一応これ、結構ライト入ってるじゃないですか、これいい感じでそこまでして見せるあ、溶けてきましたよ。はい、いい感じで溶けてきましたね。そうですね。あ、溶けてきた、溶けてきた。え、どこまで溶かすのこれ、結構溶けてるよ。結構溶けてますね、うん、あ、この程度じゃダメだって感じ。もうちょっと、はい、もうちょっと細かく、はい、はいはいはい、はい、行きましょう。あ、本来はまあ電子レンジで溶かしてくれた方がすごい早いですけど、まず電子レンジもないっていう場合で。そうですね、まあ、はい、世の中には電子レンジのない、方もいますでしょうし、はい、やっぱりオーブントースターがやっぱ基本ですね。あ、やばい、ちょっと溶けすぎましたね。あ、溶けすぎましたか、ね、うん、どうですかね。ちょっと電気入れっぱなしでよろしいですか。あ、大丈夫です。あ、そうですか、はい、もうちょっといきます。ちなみに、はい、料理を初めて作る場合なんですけども、うん、失敗しないためには最初に計量食っていうのがまず。あ、これいいアイデアですね。そうですね、うん、だって計量を先にするんだったら落ち着いてやりますもんね。そうですね、計量とかあと調味料とかあった場合はもう最初に混ぜておいて、うん、まあ、料理の初めての作る料理の基本はそうなりますね。あ、なるほど、それは素晴らしいですね。いい感じで溶けてきましたね。手でやると熱いよ。はい、だ、気合でなんとか。あ、気合やっぱりさすがですね。気合がやっぱ違いますね、はいはい、まずは、バターです。はいいいですね、チーンとなりました。はい、バターを今、こねくり回してるって感じですか。そうですね、一旦バターだけで混ぜます、はい、ちょっと量が少ないんで、はい、完全には混ぜきれませんが、はい、はい、はい、そうです、湯煎です。本当は湯煎ですけども、はい、やっぱり湯煎するまでもないよな、うん、みたいな、めんどくさい。いやいやいや、あ、だけど窓際くんが感心してますよ。はい、な、何を、うん、あ、それはいいことを聞いた。いや、でも仕事でもそう、段取りがないと。そうですね、機械とかのメンテナンスとかもままならないし、うん、まあそんなこと言って先週呼び出しくれましたけどね。あ
今日なんかあのみんなから掃除したらって言われて焙煎機掃除しましたよね。僕も。そうか。はい。結構ちょっと待てれば綺麗に。いい感じですね。はい、いい感じに、バターが混ざりました。はい。はい、ここに。はい。何が来る？卵黄、まあ卵の黄身だけを入れるんですけども。はい。ここで技が出るんですかね。混ぜる場合ですね、卵は一気に入れない方がいいんで。はい。あのじゃあ茶碗かなんかに入れるんですかね。なので2個一気に卵黄入れちゃうと分離しちゃうんですよ。はい、ちょっと混ぜるときに。はいはい。なので1個ずつ入れますね。はい。ここでなんか技が出るんですかね。いや普通に白身と卵黄を分けますね。うん、分けれんかった。はい、とりあえず1個だけ。はい、はい、卵黄が1個入りました。まあ少しずつ混ぜないと分離したままなんで、高そうな卵だね。はい、鋭いです。ちょっと高いです。はい、高いです。6個168円です。あ、なるほど。はい、青森くん偉いわ、あんたこういう料理をやるっちゅうのがすげえ感心する。はい、ただですね、自分、うん、なんか周りがちょっと君がなんか周りにドン引きされましたね。ちょっとそうだ、男の人から友達から。そんなことはないよ、うん、お前結婚せんでいいやんってやるだけど。まあそうなんですよね。いやいや、そうなんですよねって言ってそんなことはないよ、うん。はい、でまあこういう趣味で料理をやるっていうのは素晴らしいことじゃないですか。ああ、趣味とかね、極めるものは気持ち悪がられてからが本懐なんで。あ、そうっすか。はい、相手から引かれるぐらいまで敷き詰めていかないと。はい、そういうもんですかね。まあよくわかるんですけど自分あれどうしてくれないどうしてくれない。いやいや、はい、まあ、ここのポイントはまあ一気に、はい、うん、混ぜると分離したままになっちゃうよ。まあ急に温度も冷えますからね。はい、はいはいはい、卵黄2個とか急に入れちゃうと、うん、だから1個入れて結局混ぜてまた1個入れるって感じですね。はい、で、この間でここで、はい、次はチョコレート入れますね。ほう、この生地の方にもチョコレート。そうですね、でチョコレートもまた得意の、はい、オーブントースターで湯煎でいいですけど、はい、まあ最低限の料理っていうことで。はい、そうですね、はい、もしかしたら鍋を持ってないかもしれない。はい、うん、あ、でも今日鍋使いますね。そう、あ、使うんだ。あ、でも使わんでもまあ使うんだ、こういう料理は好きですね。制限がある料理って割と。あ、いいね、職人的でね、いいね。はい、うん、まあ、湯煎してください。本当の、本当は。はい。はい、チョコレートはまあ。はい、チョコレート入ります。はい、はい、また行きます。はい。まあ、大体でいいですよ。これセットしといてから、また一生懸命混ぜるわけですね。そうですね。さあ、チョコレート溶けるかな。ちょっとアップしちゃおう。あら、そうなんですか。なんとまあ。あらまあ。いかんですよ、そういうことじゃ。ね。はい。そうなんですか。あ、だんだん溶けてきましたよ。先生、いけそうっすよ。はい。結構いい感じで溶けてます。はい。はい。やっぱり家事全般が得意になっちゃうとですね、なんか一人で生きていけるんじゃないかと思い始めてですね、うん、多分とんでもない方に行くんじゃないかなと最近思い始めまして。とんでもなくはないんですけど、結構溶けてきましたけど大丈夫ですか。まあいいですよ、まだ。あ、大丈夫ですか。はい、どうせ溶けたら、溶けてから混ぜちゃうんで。あ、じゃあ完全溶かしてからですか、これ。はい、あ、そう、湯煎した方が早いですね、正直言って。ああ、そう。はい、うん、ただまあお湯沸かすほど、電子レンジでもいけますけどね。うちビーカーならありますけど。はい、うん、そうです。
エママさん基本は無視して、はい、そうですね、やっぱりアウトローなんで。あ、なるほど、はい、なんか結構料理とかは、うん、レシピがあると、はい、みんなこう改良しててなんか全然違う料理になっていくのが楽しくてですね。ああ、なるほど、はい、料理が勝手に進化していくと。ああ、まあ勝手に進化していくけど、軍手かなんか持ってきましょうか。あ、大丈夫ですか。絶対熱いですよこれ、絶対熱いですよ。熱いって。いや熱いってこれ絶対熱いもん。あ、熱いですね。熱いですよね。あ、軍手のがいいって。いやめんどくさいんで。根性あるなぁ。こんなとこで根性見せても何にもかしないと思うんだけど。はい、で混ぜますけども、うんうん、ちょっとここで塊がないから確認しますね。はい、あ、え、いいじゃないですか。いいですね。あ、グッドですね。はい、あ、全然塊ないですよ。はい、完璧です。はい、あ、入れるんじゃねえの。あ、入れますよ。でですね、はい、あ、こんな感じで。はい、でざっくり混ぜます。はい、さすがですね先生、手際いいっすね。すごい、このただですね、たまにこれ油断すると筋肉痛になりますからね。は？筋肉痛になるんですよね、これ、こういう作業って。あ、だって痩せたいんでしょ。はい、だったらいいじゃん。そう、機械に頼らないと。うん、で、いい感じです。ここでまずいきました。はい、でここまで OK。 はい、いや、お湯落とせ入れればいいですよ。あ、お湯入りますね。はい、お湯出ます。はい、お湯出ました。はい、そっちですね。今、青森先生洗い物してます。はい、OK ですか？はい。はい、OK です。はい、これで、はい。はい、この次の段階で、はい。それでですね。はい。今度は、あ、ガラスですね。いや、これは別になんともないんですけども、最初にやっておけばよかったんですけども、小麦粉を振りにかけたいんですけども、振りをまず家にないですよね。まず使わないし洗うのはめんどくさいんで、振りを、振りの代わりに、代わりにまあよく拭いたこれでまあ混ぜると、これですね、クックパッドにあってですね、あ、すごい頭いいなと思って、僕はもう採用したんですけども、あ、ふるいの代わりに、はいはいはい、これすごい考えた人は、あ、頭いいなと思って、これだけ十分なんですね。これいいっすね、はい、楽だよね、ふるいよりも。ふるいがいらないんですよね。うん、これよう考えとるわ。はい、うん、まあこれでふるい代わりになりますね。うん、で、ある程度混ぜたらいいんで、はいはい、これ素晴らしいね。はい、うん、でまあ、僕個人的にこれ感心しちゃう、はいはい、僕もこれすごいなと最近見つけたんですけど、うんうんうん、でここにまあ卵白に、はい、あ、卵、あ、さっきの残りの卵白ね、はい、はい、砂糖入れますね。うん、これ砂糖だよね。あ、砂糖でした、よかったすいません今さらそれはないよ。いや、この前失敗しましたね。ありえんと思ったと思ったんですけどね。はい。で、まあこれで。ちょっとびっくりした今、うん。あ、そうです。僕左利きです。はい。はい。で、混ぜます。もうここが男の料理にするところ、この腕の力を見せますね。はあ。大変そうだもんで、安いミキサー買った方がよくね。いや、買ってるんですけどね、うん、なんかそこまでして使うのもあれだな、尺に触るなっていうことで。ああ、そう、うん、あとうるさいですからね結構。ああ、なるほどね。一回ですね、夜に泡立機やっとったらクレーム来ましてね、うん、マンションで多分うん、はい、やもんで、あんまり。なるほど。
あ、ちなみにここでは切断機動かしてもクレーム来ないですよ。はい、はい、天才は左利きも多いらしいんですけども、社会不適合者もいいですよね。あ、なるほど。はい、グレーゾーンの方がすごい多いと。あ、なるほどね。でも今左利き増えてきましたからね。あ、そうなの？はい、昔は強制されてた人たちが、うん、結構も強制しないで済むようになってきたので、あ、まあ、日本人の100人中4人から5人になってきてるんですね。あ、ほんと？少しずつ増えてきます。うん、ちょっと腕が疲れてきました。ああ、はい、中川さんやります？もうやったことないんだけど、はい、じゃあちょっとやってみましょうか。はい、はい、あ、ごめん。あ、はいはいはい、これどうやればいいの？待てます、うん、中川さんの腕を、はい、疲れたんで、どうやればいいの？はいはい、そうです、こんな感じです。あ、中川さんもできますよ。結構できますよね。いや、君のやつ見てたから今。はい、こんな感じでメレンゲを作ります。これコツとしてはどうすればいいの？これ今左右に振ってるだけなんだけど、もうちょっと、ま、回した方がいいの？コツは分かんないですね。とりあえず混ぜればいいのかなみたいな。はい、結構でもなんかこうコツ教えてくれないかな。コツは僕はよくわかんない。巻き巻きさんが知ってますね。はい、そうです、いい感じになってますね。じゃあどうやっていいのかわかんないので、教えてくれたらそのようにやるんだけど、なんかこれ素人っぽいもん。はい、はい、いい感じになってますね。はい、まだそんなもんでいいですよ。え、こんなもんでいいの？はい、もっとアバンチするんじゃねえの？あ、人間が人様やるとあんまりそこまで綺麗にならないですね。あ、そうですか。はい、じゃあここまでで、はい、ちょっと待ってね、今どこまでできましたっていうのをちょっと見せましょう。あ、やっぱ先生の方上手です。先生上手です。完璧ですね。先生頑張ってます。機械あったら機械使ってください。疲れすげえ疲れるんですよ。汗が出るんですよね、これ。で、痩せるのにちょうどいいね。はい。はい、ちょっともう少し本当は硬くしたいんですけども、はい、まあ、こんなもんでいいです。はい。はい、それで。で、これに、どうするんですか？さっき混ぜた、まあ、チョコレートと、はい、バターと、チョコレートとバターと卵ですね。はい。に、まあ、ちょっと混ぜますね。で、この時、まあ、少しずつで混ぜるんで、はい、まあ、軽くなんかパサつく感じですかね。そうですね、本当は水か牛乳が入るんですけども、うん、今回卵は2個分で水分、卵白の水分が多いんで、うん、ちょっとで水とか牛乳は入れませんね。で、まあ、ちょっとメレンゲを半分、メレンゲを入れて、はい、でざっと混ぜます。軽くでいいです。おお。で、まあ軽く混ぜたらまた残りの半分小麦粉を入れて、うん、結構大胆に入れますよね。はい、もうちょっとこう少しずつ入れるかと思ったら結構大胆でしたよね。あ、よくわかんないね。あんまりすごい失敗したことがないんで。はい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 、ちょっと雑中雑ですよ。うん、ちょっともうちょっと繊細にやるかなと思ったけど、はい、まあいいんですけどね。はい、で、まあ残りの2分の1の卵白を入れます。はい、メレンゲですね。で、絶対こうバサッて出るよね。いいんですけど、はい、先生のやることに文句はないんですけど、いや、こんなんでもお菓子ができるっていうのが、あ、はい、なるほどね、わざとそういう演出をするわけですね。はい、わかりました。雑いんじゃなくて、これでもできるよっていうとこを見せるということですね。はい、先生さすがです。考えております。料理の味に文句つける人には作り方に文句つける人はいないですからね。あ、そう、はい、そりゃそうだ。これ見てるから文句言うだけでね。はい、
うん、出来上がったもので、あ、美味しいじゃんで、はい、そうです、ね、まあほとんどのことは。あ、結構いい感じになりますね。ざっくりですけど。先生すごいっすよ。あ、こう、あ、もう少し、そうです、ごめんなさい、優しく、ごめんなさい、やっぱりね。マキマキさん料理やっぱり、ね、お菓子作ってる人見ると僕のやり方は多分殴りたくなるようなレベルになってる。雑いぞみたいな。はい、なるほど、本当雑いです。はい、わかりました。はい、次いきますよ。はい、でこれが クッキングシートってやつですね。はい、そうですね、はい、まあ、これに伸ばしていきます、はい、こう、あの機械で泡立て器がある場合は、うん、卵は多分同時、あの卵白と卵黄を同時に混ぜても、うん、きれいにできるんですけども、うん、あの泡立て器手でやる場合ですね、やっぱり卵白と卵黄を分けた方がいいんで。おお、なるほど、はい、で大体これこう、こう足で蹴ったくると、うん、お湯が出ますけど、いいっすか、なんとか。で、まあこれを伸ばしますね。はい。まあここは各皆さん作りたいような形の、例えば正方形なりいいなり、うん、ほうほう、今回はまあ、うん、長方形でいきますね、一応。はいはい。じゃ3段にしたいんで、うん、4段ですちょっと生地がちょっともったりしちゃって。食べ応えがあるケーキっても嫌なんで、うん、ちょっと伸ばします、ね、こんな感じでいいです。ちょっとあれかな、はい、こんな感じですか。はい、こう水平取らんでいいですか。大丈夫です。あ、そうですか、はい、これ振動当たると多分水平になるような気するけど、どうやって当たるんですか。いや、うん、まあ、そもそもなんとなくこう、こうやるとすす何の番組が分かったんですよ。ほら水平になった、はい、ね、こんな感じで、はい、はい、めちゃくちゃです。はい、あ、もったいない、どうします、中川さん、舐めますか、美味しいですよ。いやいやいや、あ、いいです。じゃそれよりも番組行きましょう。あ、はい、はいはい、で、まずトースター入れます、はい、トースターに入れました、はいで、温度はあんまり構わないですよね、特に構わない。まあ見てて焼けたなと思えば、だいたい5分で、5分で、もうちょっとごめん、あ、そう、なんせカメラで追うんで、もうちょっと前出そう。こういい感じでライト入ってんじゃん、はい、ね、ここストップウォッチ置けばよかったですかね。いや別にタイマーっていうのは、まあ、目視でなんとかなるんで、ああで、まあこの間に、まあ、はい、洗い物やっていきます。ああ、じゃあちょっとこれをやりましょう。はい、はい、お湯が出ましたんでこれでやってください、はい、見張っててください。はい、見張ってます。あ、そうですね、牛乳パックは使いますよ。あ、牛乳パックでパウンドケーキ型としても使います、牛乳パック。あ、ホットケーキの時も使いましたね。あ、使いましたね、はい、うん、覚えてますよ、はい、電流流せば電気パンも焼けますからね。いや、あれ大丈夫なの。あ、大丈夫、蒸しパンですよ、蒸しパン、電気パンも作れます。隊長、はい、端っこに、はい、行きそうなんですけど大丈夫ですか。あ、大丈夫じゃないかもしれない。危ないですよね、はい、こっちにずらしましょうか。なんとかなるでしょう。いや、今ならずらせますけど、ずらしましょうか。危ないですよ、はい、行っちゃいますよ。いや、焼けば大丈夫です。あ、そうですか、はい、わ、はい、かりました。お、ごめんなさい、カツさん、その通り、ちょっと混ぜすぎました。はい、ちょっと混ぜすぎましたね。あ、そうなの、はい、ちょっと喋りながらやるとうっかりですね。うっかり混ぜすぎちゃったんですよね。なんでカツさんわかるの。カツさんは
もしかしたら女性かもしれません。あ、カツさんね、こう結構あれなんですよ。カツさんのなんつーの、この偽物がいるじゃないですか。だからそれと同じように、はい、女性版のカツさんもいるのかもしれないですね。はい。どうです？いい感じでね、今この端っこまで来て危険な地域まで来ましたが、なんとか焼けそうな気がします。だいたい、まあ、目安5分で、はい、まだ2分ぐらいありますね。うん、まあ、どのぐらい、どういう感じで焼けるんです？とりあえずちょっと表面固まった感じがしますけどね。これをスポンジケーキの型で焼いちゃうと、多分20分とか今の量でかかっちゃうんですよ。20分から25分ですね。あ、これ薄っぺらいもんね。そうですね。あ、なるほどね。今、先生の方は洗い物してます。で、助手の僕は、中の、オーブントースターの中を、確認してますね。混ぜすぎるとですね、うん、空気が抜けちゃってですね、硬いスポンジになってます。あ、そうなんだ。はい。なんだったらコンプレッサーあるからエア入れますよ。もう手遅れですね。あ、そうですか。あ、でもいい感じになってきましたね。いい感じになりましたね。うん。結構平らな感じでいいじゃないですか。はい。焼ければ自然に流動して、うんうん、平たくなるんで。あ、混ぜすぎはのっぺりとなるですよ。あ、そうですか。はい。あ、生地が硬くなるかな。はい。まあ大丈夫です。硬くなっても食べる人がいれば大丈夫ですね。うん。だからあれですね、こうスポンジというのが、いや、クッキーですって言えばいや、それはどうかなみたいな。はい。じゃあ一旦開けます。はい。今こんな感じになりましたね。そうですね。はい、これどうしましょう。はい、はい、裏面も焼きたいんで。はい、ちょっとすみません、はい、あ、これを裏面も焼きたいということでひっくり返すってことですね。そうですね。はい、これどうやってひっくり返すんですか。手で。手でいく、こう、同じ紙を引いてひっくり返す。はい、これでですかね。あ、なるほどね。ひっくり返せばね。はい。ローラーショット。あっちかな。いや、普通に、こう、なんか他の、こう、結構、先生、強引ですね。はい。結構強引ですね。普通。先生。ちょっとですね。先生。ダメですよ。笑わせちゃダメですよ。笑わせちゃ。ちょっとなんか変なのが言っちゃってました。先生、めちゃめちゃ強引すぎ。ちょっとまずいかもしれないですね。でしょ？はい。ですよね。今めちゃ強引でしたもんね。ちょっとあれでしたね。うん。ちょっと驚きましたもんね、僕。どうなんですかね。素人にビビらせるってすごいっすよ。あ、なんかちょっとやばいかもしれない。いや、もうそのまま乗っけちゃって、紙の皿から焼いちゃったらどうですか。はい。紙乗っかった状態でね。そうですね。うん。見なかったことに。結構いい感じに強引さが見えますよね。すごいっすね。ちょっと今のはね、僕もビビりましたね。チョコレートにかけたら見えなくなるんですよ。このケーキのいいところなんですよ。あ、はい、そうだよね。はい、つまり失敗しても、チョコレートでごまかすことが できる、はい、これがいいということで、わざと、先生は失敗したように見せる、はい、ということですね。さすがです。やっぱ考えております。ちょっとでかかったですね。いや、普通にさ、乗せてさ、なんか板こうやれば普通にこうひっくり返るような気したんですけど、これ。ああ、時間10時ぐらいに終わせれるかな。うん。
こんな強引な人だったのかって言って呆れられてますよ先生。いやーね、たまにはこういうことも必要ですよね。いやーだって僕がねちょっとね心配しましたもん、はい、今えそこまで強引にやっちゃうんだって僕ビビりましたもんね。うん、何なんですかね。あまあたまには。ああなるほどね、はい、うん、まあだけどまあその強引さを別な形、うん、あ方にでも、あそうですね、いろいろな強引なことは悪いことだけではないですね、はい、料理では強引じゃない方がいいかもしれないですね。そうですね、うん、まあだけどこれで今から、何かが起きてたんですか。いや起きてません、知りません何にも起きてませんよ、はい、うん、ほやスモルテさん、ファンは取り付きましたか。こうファンがね2個繋いだんで、はい、連結できましたかね、はい、うん、一応連結ができるといいですけどね、はい、まあいい感じで、だけど斜めになってるけどいいんですかね。ちょっとあれですね、中身がちょっとなんか怪しげになってる。怪しいですよね、はい、まあこれこっちにこうシュッとこう直すか。まあでもまあ焼けてるんで多分いけますね。あ、まあそれで今こうやってこれ生地作りですね、はい、で生地作りがだいたいこう出来上がってきます、はい、この後どういう風な、そうですね、この後でこの後にまあチョコレートをコーティングするチョコレートを作っていきます、ね、チョコレートコーティング、はい、はい、うん、いい感じですね。そうですね、全然問題ないですね、はい、ちょっとあっちの方がやばいですけどね、まあ、見てなかったことね、うん、大丈夫ですよ、はい、黙ってわかんない。でこの間にじゃあそっちのチョコレートいきます、はい、はい、それでは、チョコレートの方いきます、はい、チョコレートも基本、はい、特に何もないんで、はい、生クリーム、はい、生クリーム、まあ 30g、まあ、CC でもいいですけど、はい、ちょっとチョコレート少なめでいいです、はい、を加熱します、はい、なんか本物はですね、うん、チョコレートの水と水飴とか砂糖なんですよね、ほうほう、でやるんですけどもすごい甘いもんで、うん、ちょっとこれで、はい、弱火ですね、はい、弱火でいいです。こっちできましたけどどうしましょう、まあ、いいこのまま働かせてくれていいですか、はい、はい、じゃあもうアップの方に行きますか。いいですね、はい、先生アップで先生の、頑張りが映るようになりましたので、はい、はい、どうぞ。で、まあ、これにチョコをまあちょっとずつ、ほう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 、沸騰したらダメですけども、うん、これは明治ですか。明治じゃないですね。特にメーカーは。メーカーは、どこでもいいですよと。はい。うん、メーカーはどこでもいいですけど、カバヤはちょっと微妙ですけどね。カバヤなんか別のものが入ってますからね。チョコレート以外なんか。うん、昔の駄菓子屋のチョコレート溶けませんもんね。びっくりしますよねあれ。あ、だけどアフリカとか暑いところのチョコレートっていうのは溶けないように、なんかトウモロコシの粉とか入ってるんですよね。あ、そうなの。そういう加工もある。へえ。チョコレート単体だとすごい低いですね。あ、なるほど。でちょっと水も入れます。あ、すいません、そっち浄水器じゃないんで浄水器の水にしてください。浄水器の方です、はい、はい。じゃあちょっとでいいです。10cc ですね。はい。ちょっと水があった方が流動性が出るんで。はい。この溶かすシーンってさ、はい、結構面白みないよね、はい、ただ溶けるの待つだけですか、ね、うん、あ、せっかくネタを言ってくれてるのにな、はい、ね、何をですか、うん、チロルチョコレートはみたいな。チロルチョコは何なんですかね。いや、チロルチョコはいいですよね。
結構好きですけどね。あのチロルチョコのこの外のパッケージの印刷ができるんですよ。はい。あの何個以上だと印刷するっていうサービスがあるんですよね。なんか使えるんですかそれ。いや、だから例えばお店の景品みたいなので、あの例えばうちのクマの絵をチロルチョコレートに印刷してもらうとか、はい、うん、そういうことができるんですよ。あのチロルチョコレートのそういう印刷するサイトがあって、そこに申し込むと、これそれって今回の番組と関係が全くないです。すごい地味な作業ですからね。うん、まあ、チロルチョコレートって向こうで書かれてたんで、とりあえずチロルチョコレートネタで行ってみました、はい、まあ、ちょっと通しない程度に、うん、あとは混ぜすぎないくらいでいいですね。あ、混ぜすぎてはいけない。いや、こうガーって混ぜると空気が入っちゃうので。あ、なるほどね。ちょっとだけ。この場合湯煎ではなくそのままでいいんですか。湯煎だとちょっと生クリームと水なんが入ってるんで、うん、でちょっとできればまず均一に混ぜないですね。ちょっと温度上げた方が。あ、なるほどね。まあ、大体はい、できました。はい、もうちょっとチョコを増やしますね。で、止めて、はい、はい、今度は、生地の方いきます。はい、ちょっと待ってね、また、カメラを変えましょう。はい、はい、OK ですよ。はい、カカオの焙煎もこれできるらしいですよ。は、え、普通の焙煎機で本当にへえ。さあ、期待しましょう。ちょっとですね、下げとるんですね。あれあれあれれ、ちょっと、いや、膨らんで言えば下げたんですよね。あ、なるほどね。そういうことありますね。ちょっと生地が大きかったですね。はい、それで、はい、包丁ってありましたか。あ、はい、そこがありますよ、反対側。あ、包丁ないか。ええ、はん、ありますよ。はい。で、本当はこれを3等分したかったんですが、ちょっとあれかな。一回、もう一回こう上にこう乗っけといて引き出してみますか。まあこのまま、よいしょ。このままいきますか。はい。はいはいはい。はい。膨張して避けました。はい、そうですね。これ膨張して避けたんですね。はい。ちょっとあれですね。ひっくり返すときに失敗したわけではないですよ。はい。気のせいです。はい。でもこれ編集でカットはできないですからね。まあ、いや、できないと思います。はい。はい、それでまずこれを、はい、縁がまず切り落とします。はい。ほう。ほうほう。そうですね、3等分しなきゃいけないんですもんね。そうですね、これ3等分できるかな。なんかいやいや、できるでしょ。はい、まあ、ここはまあ3段にしますね。はい、どんなもんかな、こんなもんかな。3等分するならそれ、その上に乗っければ3等分ですよ。ただこれ避けちゃう。ほんなんここにピュッと乗せて、で、あ、ちょうどですね。ね、これちょっとサイズが違ったね。ちょっとあれですね。まあ、はい。大体3等分だったかね。はい、大体で。はい、3等分になりましたね。はい。はい、あ、カカオ豆って買えるんですかね。いや、買えないでしょう。知らんけど。とりあえずコーヒー屋的にはカカオを、焼く、焙煎するっていう予定はないです。ないですか。はい。で、ここで、どうするか。ここで、はい、まあ、生地をちょっと冷やすんですけども。はい。あ、ここで、あ、なんか出ましたね。これ、はい、ジャムですね。ジャムですね。これがさっき言ったアプリコットで、まあ、アンツのジャムで、はあ、なんか入れなくてもいいような感じなんですけど、スプーンが入らないですね。
そっちに適当に他のものを使ってください。はい、うん、下に置いときゃいいですよ。はい、はい、いいですよ。ほうほう、はい、これで、まあ、今回お酒ってチョコじゃなくてチョコレートに入れてもいいし、はい、うん、まあ、今回ブランデーですけどちょっと入れますね。あ、このジャムとここでもう混ぜてそれから塗る感じで。そうですね、はい、まあ、ちょっと余熱で温めます。あ、まあ、ちょっと余熱もあるんで、もういいですね。オーブントースター頑張るね。はい、ちょっとだけでいいです。で、はい、ちょっと混ぜすぎたんで膨らみがちょっと足らんですけども、まあ、はい、いいですね。あの膨らみが足らなくてもチョコレートでごまかせますもんね。何だろう、却下だったんですか。え、何が何何が何だろう。はい、残念ですがって意味が分かんねえ。はい、意味は僕にも途中のタイムライン拾ってないんで。あ、しまった。じゃあちょっとタイムライン確認しちゃおう。あ、ノンタンチロル作って、あ、そうですね、昔やろうって盛り上がったんですけどね。うん、うん、じゃああんまり高くないんですよ、ノンタンチロル作っても。コーヒー味とかなんですか。はい、違う全然中身同じ、ただパッケージのチロルの外側にノンタンがつくだけ。あ、ちょっと温めた方が溶けて、はいはいはい、はい、で、まあ、で塗ります、はい、塗ります。まああれですね、これがさっき言ってたレンガでいうとモルタルですか。そうですね、はい、まあ、あとはチョコレートで固めます、はい、このあたりは結構人によって違うんですね。ジャム塗らないとこもあるし、うん、はいはいはい、ジャムとチョコレートは合わせないとこもあるんで、うん、まあちょっとだけ。なるほどね、はい、まあちょいちょい、レンガだとね両端にこう塗ってこう乗せますよね、はい、うん、よいしょ。ちょっとですね、混ぜすぎて膨らみがいまいちですけど、ジャムは、今度はジャムはどうですか。どうですかね。ジャムこれいきますか。ちょっと塗ればいいですね。はい、ではチョコレート、あれですね、丁寧ではないんですね。そうですね、まあ、あとは果汁で、うん、ちょっと今回はこれのままでいけるかな。あ、つまり膨らみの問題もあったんで。そうですね、ボリューム感を作るために、はい、ジャムを塗るんですよ。はい、はい、まあ、接着剤で何だったらあれでも突っ込んでいきますか。爪楊枝でもガシャンとちょっと動かんですけど、ちょっとあれですね、うん、あ、こんな感じでちょっとあれですね、何だったら爪楊枝で固定しといてガシッと綺麗に切りますか。ちょっと絡まってます。マーガリン塗る時のヘラね、ああうちの店にもありますけどね、うん、あ、今先生ちょっとあれですか、ちょっと水足しましたね。なるほど、もう少し、はい、
はい、で、ここに、はい、塗るわけですね、はい、あ、バターナイフ、そうですね、バターナイフ、はい、これぐらいだったら細かけても、あ、こんな感じで、おお。そうやって横も、はい、そうですね、ちょっと塗ります、今回はですね、横を練習の方がうまくいきましたね、はい、ちょっとあれかな、膨らみが足らんかったような、最終的にこの固めたら外すって感じなんですか？そうですね、このまま冷やしてもらえば、うん、なるほど、つまり綺麗にするときはもうガシャンとこう、そうですね、なんつうんですかね、こう綺麗にこう切り抜いちゃいいですかね。円形だとですね、綺麗にかかっちゃうんですけどもね、ちょっと直角なやつだとかからない部分があるんで、スプーンで、はいはいはい、ほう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 、ちょっといびつですけどね、はい、はい、こんな感じでできました、はい、これであとは冷やすんですか？そうですね、うん、ちょっと雑いですけど今回は、まあ、いやいやいや、そんなことございませんよ、全く雑くないですね、ちょっと今回混ぜすぎちゃったんで生地の膨らみがいまいち悪かったんで、うん、本当は3段でいきたかったんですけども、はいはい、今回ちょっと4段で、はい、なるほど、はい、これでこう急冷する、まあ冷蔵庫でも全然十分ですね、はんはんはん、はい、でまあ冷やしたら完成です、なるほど、はい、こんな感じで、あとは冷やすだけで、はい、出来上がりということで、そうですね、何でしたっけ、ザッハトルテ、はい、みたいなものですね、みたいなもの、はい、もどきもどきって感じですかね、はい、じゃあちょっと、ですね、これ一応今度が何ですか、バレンタイン、はい、バレンタインがこう終わった後にチョコレートが余りますからね、すごく余るんで、そのチョコレートを使うのにこういうものを作ってみてはいかがでしょうかみたいな感じですか、はい、ちょうど9時10時前ですね、はいはい、あ、結構ちょうどいい時間にあれですね、そうですね、じゃちょっと適当すぎましたかね今回は、あ、ちょっとそういうこうツイートもありましたよね。はい。うんうん。まあだけどいい感じでこうちょっと褒めてますよ。手早くて、はい、素晴らしいと。はい。四段でした。あ、本当は三段で来たからですね。三段でこのぐらいの厚さになる、なるんで。あれ、何？フォンダンショコラならぬ四段ショコラ。あ、いいね。要はスポンジケーキを作るときにまあ、うん、円形じゃない場合はもうシート状にして作って焼けば。うん、できるんで、あ、なるほどね、はい、うん、じゃあこれ覚えると結構いろいろに使えそうですね、そうですね、うん、はい、ちょうどゴールデンウィークじゃないよ、ゴールデンウィークじゃないゴールデンウィークはまだまだ先ですね、はい、バレンタインね、バレンタインにもしかしたらチョコレートがもらえない方、こういうものを作ってさも手作りのものをもらったようなふりをする、はいはい、っていうのは虚しくないですかこれなんかですね、もうまあこれなんでいいかなみたいな別だ、それだったらさ、はい、普通にコンビニでチョコレート買ってきた方がよくね、うん、まあでもあえて作ってみましたみたいな、ああ、はい、なるほど、うんうん、これやるんでしょうかって言って、このチョコレートをやるかって言って言われたらやらんでしょうね、うん、まあ、どう考えても僕やらんと思いますけど、はい、うん、ただまあ一つまあね、
こういう、はい、オーブントースターもこういうふうに使えるかなというふうに、はい、参考になったかなと思います、はい、多分やりませんがまあ使いようですね。そうですね、はい、うん、これもしもこれこのなんとスポンジの代わりにこうパンを使えばもうそのままで出来上がりってダメ？そうですね、まあでもスポンジケーキをまあ作れるんだよみたいな、うん、あまりお菓子って難しいかなと思うんですけども、うんうん、まあちゃんと材料さえ計量して。だけどさ、はい、これスポンジケーキでこうまあ、ザッハトルテもどきじゃないですか、はい、まあ、これパンをこう切ってこれこうドブ付けすればさパンケーキもどきみたいなまあそれもそれでありかもしれないですね、はい、なんか そんなばかりですけどもそんなのがちょっと罪が甘いですね僕は、はい、そうですね、はい、まあそんな感じで、はい、本日の、バレンタイン企画として、はい、考えました、ザッハトルテもどきを、はい、作ろうということで、はい、青森先生に、作っていただきました、はい、って感じで皆様、はい、なんとか、楽しいバレンタインを、はい、お過ごしください、はい、って感じでお疲れ様でした。 Thank you.